今回の動画では牛乳パックとデニムでクリスマスツリーを作っていきます。用意するものはこちらです。型紙を準備するのでコンパスで半円を描いていきます。半円をカットしていきます。ちょうどいいサイズ感のところで印をつけておきましょう。円の中心から印をつけた部分に一直線に線を引いていきます。そこからプラス1センチの糊しろを作っていきましょう。上と下にこのように斜めにカット線を入れていきます。あとは余分な部分をカットしたら型紙が完成です。先ほど作った型紙を使って牛乳パックに型取りをしていきます。こんな感じで線をつけていきましょう。少し硬いですがこちらもカットしていきます。牛乳パックの白い面にたっぷりボンドを塗っていきましょう。ジーンズは裏面にしこのようにのせていきます。しっかり乾燥させましょう。そこのカーブ部分は 0.5 センチ残して周囲をカットしていきます。先ほど 0.5 センチ残した部分に切り込みを入れていきます。ボンドを塗って底をカバーします。こうすることで底がきれいに仕上がります。次に歯切れを準備していきます。こんな感じで細めにカットしてください。だいたい 1.5 センチ幅になっています。斜めにカットして三角形を作ります。先ほどデニム生地を貼った牛乳パックに目打ちで穴を開けていきます。等間隔に開けていきましょう。目打ちを使っているのですが少し危ないので気をつけながら進めていってください。ひたすら穴を開けていきましょう。最初はちょっと危ないなという感じがするのでゆっくり進めていきます。そこで慣れてきたらスピードを上げてどんどん穴を開けていきましょう。肩が凝りそうですが頑張って開けていきましょう。あと一刺しで終わりです。土台を丸めてホッチキスで下と真ん中を留めていきます。少し手で形を整えましょう。先ほど開けた穴にボンドを埋めていきます。ここで先ほどカットした三角形の底辺の部分からくるっと丸めてこんな感じで先が尖ったフォルムにします。先ほどつけたボンドに埋めるように差し込んでいきましょう。奥まで刺さらないと思うので乗せるような感じでも大丈夫です。ここからひたすら同じ作業を繰り返しててっぺんまで刺していきましょう。ふわっと花びらのように広がるところがポイントです。
まだ少し土台が見えているので、デニムをくるっと丸めてボンドをつけて残りの部分を埋めていきましょう。牛乳パックが見えてても心配ありません。ボンドをつけてデニムを乗っけるだけでなんとかなります。あとはお好みの装飾でデコレーションしていきましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。少しでも制作の参考になると嬉しいです。最後に、この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。